でこそ喜びというですね、生きがいを見つけることができるのですね。社会と新たな交流、共感し合える新しい仲間との出会い、ここで暮らしたい、この人たちと暮らしたいと思えるコミュニティをこのいう場の中から作り出していきたいと考える集まりであります。そこで、今回はですね、第1回目の、セミナーとして、素敵な先生をお呼びしました。今回のセミナーのは楽しいお片付け講座ということで、整理収納アドバイザーの本重佳代、社長をお呼びして、楽しくちょっとお片付けのお勉強をやってみないかということで、今回忙しい中を来ていただきました。ちょっとお話をね、ずっとさせていただいてたんですけれども、はい、皆様、お片付け楽しいと思われたことはありますか？素晴らしい。後で爪の中を煎じて飲みたいと思いますのでいただけたらありがたいです。素晴らしいですね。はい、はい、ありがとうございます。期待通りです。皆さんいいですか？期待通りですよ。その通りです。いつか、もう今言ってほしい言葉が出ました。今いつかでしょ。いつか着るやろうと思います。もうちょっと痩せたら着れる。いいですね。もうね、すべてですよ。これ家の中にあるすべてのもの、トイレットペーパーとかいう日用消耗品もすべて、はい、すべて言えるかどうかです。私はこの髪の毛のゴムはこういう時にこれをつけていきますとか、全部役割が言えるかどうかです。